ルビスタジアムです。サッカー J リーグ現在最下位に低迷している初勝利が欲しいアルビレックス新潟は今日午後4時からホームで強豪浦和と対戦しました。早速試合の様子をご覧ください。アルビは前半11分マルシオのオーバーヘッド気味のクロスに大島、惜しいチャンスを逃します。対する浦和は21分田中達也が1人かわしてシュート。さらに24分田中達也からオーバーラップした阿部、こちらも見せ場を作ります。アルビは40分ゴール前の混戦から最後は内田、行き詰まる攻防は0対0のまま後半へ。後半早々ヨンチョルに代わって矢野を投入しチャンスを伺ったアルビですが28分と36分に痛恨の失点、試合は0対2で終了。アルビはまたもゴールならず、ホームに詰めかけたサポーターに勝利をプレゼントすることができませんでした。今後の予定です。アルビは14日にナビスコカップでセレッソ大阪と、17日にリーグ戦で名古屋といずれもアウェーで対戦します。